にちは、メイナチャンネルのあいのです。今回はですね、じゃん、私のバッグ紹介、カバンの中身紹介をしていきたいと思います。それではやっていきましょう。動画スタート。ということで、今日はちょっと体調がよく、なんか風邪がひいてしまって、ちょっと熱もあり、気持ち悪いっていうか、あれで、すっぴん状態なんですけど、行っていきたいと思います。まずね、このバッグの、カバンなんですけど、これはティムっていうところなのかな？シーンみたいなところなんですけど、そこのネットで、サイトで購入しました。はい。今回、前回のデート、クリスマスデートも私、これで行ったんですよ、実は。可愛くないでしょ？でも私、ちっちゃいバッグよりリュックとか、こういうなんか楽なカバンを選びがちな女性なんで、女なので、はい、そこはよろしくください。で、キーホルダーはこの彼氏とお揃いの写真入れみたいなやつと、これもお揃いの、ちょっと写真柄が違うけどお尻が見えてるやつと、でスイカ持ってます。はい。で、この中には何も入ってないです。で、ポケットがこっちとこっちで2つちっちゃいバッグのがあって、こっち側にですね、紙のクリップとヘアゴムが2個入ってます。私よくあのゴムここにしててもなくなっちゃったりするので、こうやって予備に、もうすぐはあの届く場所に置いてあります。で、これ面白いのが、ここにもチャックがあって、ここもね、なんか入れることができます。だからハンカチ入れるとかできると思うんですよね。私ここには入れてないんですけど、そうで、今私ハンカチをね、あの洗濯に出してしまって、あの今タオル、ハンカチ入れてないんですけど、いつも出かけるときは絶対に入れていきますそれだけ言っときます。はい、今夜なのでね。はい。で、開けてみるとね、こんな感じになってまして、ここにポケット、ここにも入ってまして、で、ここの中にはウェットティッシュとかが入ってますね。はい。ウェットティッシュがこちらセリアで買ったやつなんですけど、よく私手拭いたりするし、あれだから、それと、あと、こういうセブンとかコンビニとかでもらえるウェットティッシュ。はい。これもらったら先にこれを全部使い切ってから使うんですけど。で、一応ゴミ袋用とかもビニール袋を2枚入れてあって、で、あとティッシュ、セレブ、鼻セレブ。はい。と、妹がね、くれた、この、なんていうのかわかんないこの鳥さん。のティッシュが入ってます。普段はミニハンカチを持っていくときはこの中に入れてるんですけど、私結構大きめのハンカチを持っていくことが多いので、その時は普通にこの大きい中身ところに入れてます。で、開けると、まず最近寒くてセリアに売ってる手袋なんですけど、これあの指が出るんですよそう、指出るのか、もう手袋の意味なくないって思うかもしれないんですけど、私はもうどうしてもスマホがいじるとき手袋外してしまうんですよ。あのスマホがいじれる手袋でも。だからもうこれでいいやと思って、これ買ったら結構便利で、はいおすすめです。はい、結構すぐ毛玉になってしまうかもしれないんですけど、100円なのでねはい、私の住んでるこの家の近く、一番近い店がセリアなので、100均だと、はい、おすすめですで、じゃーん、マイバッグです。絶対いつも持ってます、持っててます。はい彼氏にもいつも、あ、今日も持ってきてるのって言われます。でも最近は普通じゃないですか。普段はこれと、今入れてないんですけど、ちょっと昨日ちょっと使って、あの出しっぱなしになっちゃってたんですけど、このマイバッグもミニサイズと大きいサイズ1個ずついつもカバンに入れてあります。で、お財布
です。これをちょっと普段お下がりじゃなくて自分で買ったりとかして使ってるんですけど、これはお母さんからのお下がりです。しっかりと買った方がいいと思うんですけど、お財布はね、今年買おうかな、わからないけど。で、あとミニ財布、はい、今は入れてないんですけど、小銭と札を分けたい時とか、ちょっと遠く出る時とかに財布を2つに分けて入れとく方がいいみたいなことをお母さんに言われたので入れてます、一応。で、じゃあこちらはモバイルバッテリーですね。今1個しか入ってないんですけど、遠出するとき、前回デート大阪行ったときは2つ入れてました。でも私スマホいじることあんまりなくて、外で、はい、なのでこれは、はい、まあ、一応持ってます。はい、で、どうしようかな、これ、あ、なんかゴミが出ちゃった。これはダイソーで昔買ったポーチなんですけど、使いやすくて使ってます。私のカバンの中身ね、結構なんか色とかが整ってないっていうか、バラバラだから、可愛くないので、それは申し訳ない。で、1個目が絆創膏。私は絶対に絆創膏持ち歩いてます。自分もよく指怪我しちゃったりするし、妹たちとかもいるから使うと思うし、そう。なんか可愛い絆創膏だと、なんか外で子供、ちっちゃい子が怪我しちゃった時に、どうぞってしたら、どうかな、みたいな。って感じ。で、クリニックの手鏡です。丸いね。を入れてますね。あとは、これは、クリストのお揃いのブレスレット、クリスマスプレゼントに渡したんだけど、あ、これ以外にも渡してますけど、とこれと、とこのネックレスも入れてます。彼氏とお揃い、ちょっと派手に感じるかもですけど、あとこれハサミ、ミニのハサミ、なんかあった時用に入れてます。はい、とロクシタンのハンドクリーム、はい、回収というかデートするときもよく塗ってって言われるので、ハンドクリームを絶対入れてる。あとは頭痛薬と、あとブラシ、ヘアブラシ、これも鳥だね、これはセリアで買ったんですけど可愛いなと思って、シンプルで、はい、って感じですね。このミニポーチの中身は、あー、では落ちちゃった、危ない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 、はいですね。あとは、あとこの中にね、ミニポケットが2つ入ってるんですけど、なんかある時用の、まあ向かってないですけど、メモ帳とボールペンが入ってます。あと反対側のポッケにはこのビセのリッププランパーと、これ2本目です、もう彼氏にもこれあげました、プレゼントに、毎日使ってくれてるみたいで、すごいいいみたい。でこれも最近ハマっててめっちゃ保湿されるやつ、これもあげようか迷ってます、お揃いで。ね、安いもので申し訳ないんだけど。で、あとはリップポーチだね。私が最近持ち歩いてるのは、まずキャンメイクのシークレットビューティーパウダーの M01 番と、ニベアのリッチカラーケア&カラー、今回デート、こんなけ、これも、他のも入れてたんですけど、これをまんまデート持ってたんですけど、もう、レンチャンこれしか使ってなかったです。そう。なんか保湿されながらも、みたいな、色がつく、みたいな感じだから。で、この、これもそう、ケイトのやつ、これも重ねて塗ってました。カラーが、こっちニビアの方が、ラズベリーピンクです。はい、あまり青み少ないから足しにはちょっとくすんでしまうので、上にこの紫の色を重ねて使ってました。
して、Mac の、なんて読むんだろう、これ。ベルベットパンチっていうパウダーキスリップスティックのリップです。これは彼氏がくれたリップと、これも、私がこれは自分で買ったけど、彼氏がくれたリップのカラーの一つですね。結構使用済み、結構使ってるんですけど、これはね、これはね、548番です。名前はよくわかんない。英語読まれないから、あれなんですけど。で、この2つ、ケイトのリップモンスターの13番のやつと12番のやつです。この2つセットでよく使うことが多いので。で、これはですね、このポーチはですね、どこだっけ？韓国コスメ。どこだっけ？コーラルヒーズのところの、コスメ買った時についてきたポーチなんですけど、こういったミニポーチにぴったりだなと思って。それもこの、なんかコスメブランドの名前がこう、めっちゃはっきり書いてるっていうか、あまり目立つポーチでもないので、使いやすいなと思って入れてます。で、たまにこのクリップも入れてます。これセリアです。はい。私は100均でクリップ買うこと多いです、実は。はい。って感じですね。他は入ってないです。はい。場合によってここから荷物増やしちゃったりしてますね。はい。今日長く乗り物乗るなーっていう時は、飴入れたりとか、食べ物入れて、キャラメル入れたりとかしたりとかしてますかね。はい。って感じです。終わりです。ということで、今日は私の花粉紹介でした。だ。ということで、皆さんも、ぜひ、こういうの入れとくといいよっていうのがありましたら、カバンにね。はい。ぜひ、教えてください。ということで、今日は、すごいメイク動画でもない、もうみんなが見たいと思わない動画だと思うんですけど、いつも以上に、はい。こんな感じで私のカバンの中身紹介でした。ぜひ皆さんも教えてね、何が入ってるか自分のカバン、はい、ということで今日はここで終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ビューダーチャンネルのあやでした。バイバーイ。ありがとうございました。